ウルフカードレディオ。ウルフカードレディオ。ウルフカードレディオ。皆さんこんにちは。スピリチュアルなハートフルタイム、そしてまたデストニーなプレシャスモメント、心現れる至極のひととき、ウルフカードレディオ。レディオトークのパーソナリティは、まもなくでっかい駅が出来上がる、意外と住みやすくてお店も多い埼玉県春日部市出身、ローカルメッセンジャーののんちゃんです。ウルフカードレディオ、なんと今回で39回目となりました。39回目ということで、一言言わせてください。皆様、サンキュー。サンキューではありません。39には自分が困った時に助けが来るというメッセージがあります。また復縁にも効果ありな数字なんですよ。皆様にも助けや復縁がありますように。さて、この私のんちゃん、毎朝インスタグラムにですね、その日一日の生き方や気持ちの持ち方を導くカードリーディングのメッセージを皆様に向けてお届けしております。いや、毎日は言い過ぎかな、ほぼ毎日にしときますか。とりあえず毎日に近い頻度で皆様にメッセージしている、そんなのんちゃん、偉いよね。はい、ウルフカードレディオ。この番組は株式会社ローズアポカ各社のサポートにより配信してまいります。カードレディオ、ウルフカード1枚目のターン。ウルフカード1枚目のターン。さあ、ウルフカードレディオ始めていきますよ。いきなり毎回恒例の2枚引きによる2024年3月の運気読んでいくよ。カードはもう引いてあります。はい、まず1枚目、トラスト、信頼のカード。新しい何かが始まる、それは恋愛かも、はてまた新しき友情かも。心を開き、自分を信じていきましょう。ついで2枚目、リーダーシップ、人を引っ張っていく立場に置かれる。あなたのサポートが誰かに求められていることを表すカードです。率先して人前に出ること心がけていきましょう。そしてもう1枚、神からのお告げを表すオラクルカード。こちらは脈のカード。できない理由を考えるのはやめて、今自分がどうしたいのか、何がしたいのかを明確にしましょう。そうすれば望むべき未来が近道でやってきます。そんなことを表すカードです。毎日を忙しくしていたり、はてまた正反対に
何も考えずにぼーっと過ごしていたりすると、自分のやりたいことってなんだっけになりがちです。本当は何がしたいの？そう自分に聞いてみる。そう、私の場合はこの先もっとのんびりしたい。だから今めちゃめちゃ忙しくしてるって感じですね。そして新しい何かが始まる3月、楽しみですね。人間の価値、生き様ってものが評価されるんでしょうか。まあいずれにしても誰かに会わなきゃ始まらなさそうですね。さあ思い切って外に出ましょう。春よ来い。以上、ウルフカード1枚目のターンでした。ウルフカードレディオ、ウルフカード2枚目のターン。ウルフカード2枚目のターン。最近ですね、仕事で川越に行くことが増えまして、川越って仏閣がめちゃくちゃ多くてですね、でその中に川越の東照宮っていうところがありまして、そこの社務所を改装したレストランがあるんですけれども、まあそこのオーナーとはめっちゃ気が合いましてね、私徳川家康とは相性が合わないので、まあ東照宮本当は苦手なのですが、ここだけは別格、でそこのレストランに夜行く仕事が増えましてね、夜に行くんで、前にもお話ししたスピリチュアルドライバーを行くたびにもらってくるんです。この間もらったのがクリエイティブのドライバー、これはめっちゃ効果的です。今まで自分が苦手としてきたものを作り出すドライバー、怖いくらいうまく未来が出来上がっている。ありがたいです。何でも苦手と思っていると向こうから離れていくもの、無心で向かうだけでいい方向で動き出すから、あら不思議。おかげさまで現地でのトラブルとかは激減しちゃいました。ことわざに魚心あれば水心という言葉があります。人々が互いに思いやりの心を持ち、好意を示すことで相手も同じように答えてくれるということを教えています。
あなたが心を開けば、相手も心を開いてくれるでしょう。これって大事なメッセージですよね。ところで、夜の川越もなかなかオツですよ。取材とか撮影もあちこちでやってます。お時間あればぜひ一度行かれてみては。以上、ウルフカード2枚目のターンでした。ウルフカードレディオ、ウルフカードターンエンド。さあ、本日ラストのターンとなりました。新日本ヒストリーの最短版、いよいよ3作目に入りました。今回は現役のスーパー女優さんを監督としてお迎えいたしました。この方、私たちの先生でもあります。素晴らしき先生です。稽古のたびに毎回きつく絞られてはいるものの、それがまさに痛肝です。あなたも痛肝体験しに来ません？参加声優さんと痛肝経験お仲間さん大募集中です。一緒にやっつけられましょうよ。そんな石田女優さんを監督にお迎えしたからには、今回は金字塔となるようなテーマで展開していきたいと、脚本担当ののんちゃんも強い意気込みで臨んでおります。皆さん、カモン。今年はね、演者として活躍していきたいのでね、いろいろオーディションを受けたりしていくんだけど、はてさて、受かるのかって疑問。自分の夢はとにかく広げていこう。ウルフカードレディオ、また次回もぜひ聞きに来てください。それではお元気で、ごきげんよう。ウルフカードレディオ、この番組は株式会社ローズアップほか各社のサポートにより配信いたしました。ウルフカードレディオ。